おー、クレヨン、へんちゃんってぞー。ねえねえ、母ちゃんってば、山って形を変えるの？何バカなこと言ってんの？山が形を変えるわけないでしょ？そんなこと言ったって、寝て起きたらあの山全然別の形になってるぞ。昨日まではふにゃふにゃしてて優柔不断っぽいけど、それでも比較的綺麗な三角形の形をしてたけど、今日起きたらいきなり双子山になってるぞ。何言ってるの？あの山は昔からあの形で綺麗な双子の形をしているから双子山って言われてるでしょ。そんなバカな。あの山の名前は不動産だぞ。学校でもなんか俗っぽい名前で嫌よねとか言われてるけど、俺はそう言われるたびにみんなに、いやそうじゃなくてあまりにもふにゃふにゃしてて優柔不断っぽい形をしてるんで、自分自身を戒めるために不動産になってるんだぞと擁護してたんだぞ。俺はあの形はなんかオラみたいで親近感湧いててほんと好きだったんだぞ。へんちゃん、あんた変な夢でも見てたんでしょ。あの山は昔から双子山で、この町どころか日本でも極めて綺麗な双子山で有名でしょ。そんなバカな。そうだ、これはきっと世間でも有名なマンデラエフェクトに違いない。きっと不動産の名前があまりにも評判が悪かったので、形と名前をいきなり変えたんだ。きっとそうだ。サラちゃん、そうだよね。AI 翻訳もどきのサラちゃんです。今回は猫型バージョンです。お二人の話を聞いてると漫才にしか聞こえませんが、あながちそうとも言い切れないのがマンデラエフェクトです。マンデラエフェクトとは、南アフリカの元大統領ネルソン・マンデラ氏が事実として2013年に亡くなったことになってますが、1980年代に獄中で死亡していたと多くの人々が勘違いしている現象が存在していることから、事実とは異なる記憶を不特定多数の人が事実であると共有している現象のことを表します。このような現象が存在していることから、パラレルワールドの可能性を示唆するものとしても認識されています。世界でも多くの方々が共有している有名なものとしては、オーストラリア大陸とニュージーランドの位置が本当はもっと東側に存在していたはずや、ピカチュウの尻尾の先が実際は黄色ですが黒かったはずなどで、他には人の身体で心臓はもっと左側で肋骨は真ん中でつながってなくて、肝臓の位置はもっと下側で大きさももっと小さかったはずなどです。それ以外にもネットで調べると数多く存在しています。この YouTube 動画制作者もオーストラリア大陸の位置のものすごい違和感や、身体の心臓の位置や肋骨の形の違い、肝臓の位置や大きさに圧倒的な違和感を感じていると訴えています。なお、今回の山の形の変形についても YouTube 動画制作者の実体験から来てます。動画制作者の主観としては、意識の固定度の弱いものほど変化している可能性があると認識しやすいそうです。逆に意識の固定度が高いと、仮に変化したとしても固定度が高いがゆえに意識ごと切り替えられてしまい、切り替えられたことを認識できない可能性が高いのではと申しています。マンデラエフェクトについては奥が深いと私も思いますので、別の機会にまた取り上げたいと思います。サラちゃん、今回は裏の真似をしただろう。でもいつもに増して分かりやすい解説には大感謝だぞ。まあでも最近は綺麗な双子山もお互いに仲良くしてるように見えるので、これはこれでいいと思うぞ。この世界は過去も未来も
幻影だと思えば、今ここに気楽に意識を合わせていけるのがいいよね。みんなも身近なマンダラエフェクト体験があったら、ぜひコメントで教えてね。特に日常的に意識してて、固定度が高めなのにいきなり変化した体験は貴重だぞ。逆に意識の固定度が弱すぎるものは変化しても全く気づかないと思うぞ。あと、オラの感覚と合う方は高評価とチャンネル登録していただけると大感謝だぞ。それではまた次回の動画でお会いしよう。まったねー。